スネーク、国境を越えたピースウォーカーはラゴコシボルカ南東の米軍補給基地に入った。コールドマンのターゲットは俺たちのいる MSF のプラントだ。ピースウォーカーを破壊し核発射を阻止するんだ。ゴンドラで川沿いに西へ、北の岸に上がったらもうそこはニカラグアよ。基地のそばまで案内を頼んである。スネーク、チコ、どうした？あの馬残念だったね。綺麗な馬だったのに。綺麗でしょ。命の終わりは切ないほどに。待っていたわ、スネーク。ずっと。ボス。もう私から与えるものは何もない。あとは私の命をお前が奪え。自分の手で。どちらかが死に、どちらかが生きる。勝ち負けではない。生き残った者が後を継ぐ。生き残った者がボスの称号を受け継ぐ。殺して私を。ボスは2人もいらない。蛇は1人でいい。ザ・ボスの亡命はアメリカ政府が仕組んだ偽装亡命だったの。ただ思いもしない事態が起こった。ボルギン大佐がソコロフ設計局に向けてアメリカの核弾頭を撃ち込んだ。作戦のシナリオは大きく過失修正させられた。アメリカ政府の潔白を証明するためにザ・ボスは抹殺されなければいけない。生還は許されなかった。自決も許されない。あなたに愛した弟子によって命を絶たれる。それが政府の望んだ、遂行されなくてはならない彼女に与えられた責務だった。彼女は汚名を着せられたまま葬られる。後の世紀まで彼女は語り継がれる。アメリカでは恥知らずの売国奴として、ソ連では核兵器を撃ち込んだ狂人として、表の世界史に犯罪者として永久に記録される。それがザ・ボスの最後のミッション。スネーク、これは歴史には記録されない、誰にも伝えられることのない、あなたの心だけに残す彼女のデブリーフィング。全ては国のため、祖国のため、名誉も命も捧げた。彼女こそが英雄よ。彼女こそが真の愛国者。様子がおかしい。ゲートは手薄だが。どうする？協力者がいる。こちらスネーク、聞こえるか？こちらミラ、良好だ。潜入に成功した。建物の向こう側、北西の湖畔に飛行場が確認できる。核発射にはそこを使うはずだ。その手前に通信塔がある。ピースウォーカーの制御はおそらくそこで行われる。カズ、
核のターゲットは MSF のマザーベースだ。避難しなくていいのか？ああ、みんなあんたを信じている。分かった。俺もあそこがなくなっては困るからな。アマンダたちは？彼女たちは退避させた。これ以上彼らに介入するわけにはいかない。そうか。彼女たちには彼女たちの崇高なる戦いがある。それとスネーク、そこにはパスが捕まっていることも忘れないでくれ。そうだな。こっちは支援部隊出撃の準備に入る。核発射を阻止するんだ。頼んだぞスネーク。西に見える通信塔を目指してくれスネーク。ソ連兵、アメリカの基地。動くな。何か変だ。油断するなよ。動くな。動くな。さっきのフルトン回収車、ヘリへ収容した。動くな。どうした？
ヘリへのフルトン回収が完了した。パス。スネーク。聞こえるのか？聞こえるわ。どこにいる？わからない。よくわからないの。コールドマンはヤスはどこにいる？さっき最終データ入力を始めるって管制塔に。どうしたの？見つかった。スネーク！カズ！スネーク、無事か？ MSF 一斉出動の準備が整った。至急そちらへ向かっている。本当か？基地にはバックアップチームだけを残した。 MSF 全体ニカラグア基地に向かっている。スネーク、先の管制塔まで行けるか？なぜかソ連兵が占拠している。おそらくスペツナズだ。強行突破になる。何が起きている？わからん。すぐ駆けつける。もう少しだスネーク、持ちこたえてくれ。スネーク、パス、待ってくれ。私は大丈夫だから。私は平和の使者よ。あなたを見守ってる。行くぞ！動くな。どうした？起きろ。ヘリへのフルトン回収が完了した。どうする？協力者がいる。こちらスネーク、聞こえるか？こちらミラ、良好だ。潜入に成功した。建物の向こう側、北西の湖畔に飛行場が確認できる。核発射にはそこを使うはずだ。その手前に通信塔がある。ピースウォーカーの制御はおそらくそこで行われる。カズ、核のターゲットは MSF のマザーベースだ。
避難しなくていいのか？ああ、みんなあんたを信じている。分かった。俺もあそこがなくなっては困るからな。アマンダたちは？彼女たちは退避させた。これ以上彼らに介入するわけにはいかない。そうか。彼女たちには彼女たちの崇高なる戦いがある。それとスネーク、そこにはパスが捕まっていることも忘れないでくれ。そうだな。こっちは支援部隊出撃の準備に入る。核発射を阻止するんだ。頼んだぞスネーク。西に見える通信塔を目指してくれスネーク。ソ連兵、アメリカの基地。動くな。何か変だ。油断するなよ。スネーク、国境を越えたピースウォーカーはラゴコシボルカ南東の米軍補給基地に入った。フォールドマンのターゲットは俺たちのいる MSF のプラントだ。ピースウォーカーを破壊し核発射を阻止するんだ。ゴンドラで川沿いに西へ、北の岸に上がったらもうそこはニカラグアよ。基地のそばまで案内を頼んである。スネーク。チコ、どうした？あの馬残念だったね。綺麗な馬だったのに。綺麗でしょ。命の終わりは切ないほどに。待っていたわスネーク、ずっと。ボス。もう私から与えるものは何もない。あとは私の命をお前が奪え。自分の手で。どちらかが死にどちらかが生きる。勝ち負けではない。生き残った者が後を継ぐ。生き残った者がボスの称号を受け継ぐ。殺して私を。ボスは2人もいらない。蛇は1人でいい。ザ・ボスの亡命はアメリカ政府が仕組んだ偽装亡命だったの。ただ思いもしない事態が起こった。ボルギン大佐がソコロフ設計局に向けてアメリカの核弾頭を撃ち込んだ。作戦のシナリオは大きく過失修正させられた。アメリカ政府の潔白を証明するためにザ・ボスは抹殺されなければいけない。生還は許されなかった。自決も許されない。あなたに愛した弟子によって命を絶たれる。それが政府の望んだ遂行されなくてはならない彼女に与えられた責務だった。彼女は汚名を着せられたまま葬られる。後の世紀まで彼女は語り継がれる。アメリカでは恥知らずの売国奴として、ソ連では核兵器を撃ち込んだ狂人として、表の世界史に犯罪者として永久に記録される。それ
ザ・ボスの最後のミッション。スネーク、これは歴史には記録されない、誰にも伝えられることのない、あなたの心だけに残す彼女のデブリーフィング。全ては国のため、祖国のため、名誉も命も捧げた。彼女こそが英雄よ。彼女こそが真の愛国者。様子がおかしい。ゲートは手薄だな。動くな。動くな。さっきのフルトン回収車エリーへ収容した。